どうもこんにちは、おっさんゲームズです。スーパーマリオワンダーやっていきます。今日はみんなの広場、謎だらけの広場の秘密やっていきます。はい、みんなの広場。広場に隠されたこのマークを見つけましょう。一人で見つけられないときは誰かと一緒に探してみよう。 OK。 まあ私謎解き系好きですので、はい、探すよ。まずここにコインがありますよね。こいつ取ろうとするとこうブロックが現れます。でこれがまあヒントになっておりましてね、これ出てきたあれですね。であれを取るためにここら辺ジャンプするとやっぱりブロックが出てきて、これでゲットができるというふうな形になっております。で次なんですけれども、あそこにあるじゃないですか。取り方はこの土管の中に入るとですね、でここから出てきまして、で、これでゲットというふうな形になります。でさらにあそこにあったというふうな感じですね。ヒントはこれですね。このブロック、まあある意味使いますね。まあ説明が難しいんですけれども、まあ取り方をもうダイレクトにいっちゃいます。はい、こういってですね、ここでジャンプ。そうするとまあ豆の木みたいなのが出てきまして、こう上に上がると、でこれが先ほどのブロックですね。このままこいつ取ります。はい、これで3つ目。であと2つですね。こちらが落ちていってください。そうすると4つ目がここにあります。で次がちょっと難しい。この土管が受けます。こいつですね。こいつを今マリオは立っているような位置、ここら辺、まあここが目印なんですけどね、この下ですね、はい、まで、ずらしてください。ここら辺までですね。はい、でここでジャンプすると、はい、最後のこいつがゲットできまして、はい、ワンダーシードですねが出てきましたんで、こいつをゲットすればクリアとなります。ユーゴッターワンダーシード。はい、というわけで、見事クリアすることができましたので、今日は以上としたいと思います。ご視聴ありがとうございました。ではまた次回。